札幌校で国大英語を担当しております松山と言います。特徴としては文章全体のつながりを部分と全体がどうつながっているかという問題が特に多いです。その力をつけるためには普段に部分だけではなく全体に目を配った読み方を生徒さんはする必要があるかと思います。あと作文の方ですね、これも読解を通してさあ自分の考えをどう表現するかという問題になっていますので、下線部の部分が対応箇所だと思ったらそれを自分の言葉でまた言い換える、そういった力を北大の方は求めています。また本部の内容に対して反応しなさいとかいい点と悪い点を述べなさいとかそういう問題もありますので、これもただ読んで意味が分かったではなくてそれをまた自分の中に一回消化をしてこれを一言で言うとどうなるだろうかというような力を北大は皆さんに求めていると思います。やはりこう敬遠しがちになるんですけれども、高3生を教えていてやはり文法の力がないとどうしても伸びないというのが実感ですね。ですから嫌がらず英文の形、文の構造に厳しい目を持った勉強をしてほしいなと思います。高3生になりますと北大ならばこういうレベルのことをこう聞いてくると分かってほしいんですね。教科書の中で北大ならここに線を引いてカッコを入れてこの内容を要約しなさいという問題を作っていくというような、それまた自分の方からこう関わってくるような教科書を受け身に捉えるのではなく勉強をしてほしいなと思います。北大はしっかり勉強した皆さんの基礎力が生きる入試問題を作って本当に北大で学びたいと思っている生徒さんを取ろうと思っています。なんとなくイメージで無理かなと思うのではなく、ちょっと積み重ねれば確実に合格点を取れると思います。ですから一つ一つ大事にして毎日を勉強することがそのまま直結するのではないかと思いますので、ぜひ頑張ってほしいと思います。